リデモスのクリスユキです。今回は政治参加について考えます。政治家は、私たちの代表と言われていますが、実際には誰をどのように代表しているんでしょうか。また日本の政治体制において代議制というのは機能しているんでしょうか。今回はそんなことについて話していきます。今回は政治学現代日本政治論がご専門の上智大学三浦真理さんにお越しいただきました。先生、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。先生は、昨年の11月、私たちのこういう議会へ代表制民主主義の再生っていうのを岩の書店から出されて、結構なんか、僕もデモとかすごい言ってたというか、言ってた自分で言うのでなんかこれそれが終わってすぐにこれが出てすごい勇気づけられたので、今回話していきたいのは代表制民主主義、世論調査を見た数字と、今国会の中で進んでいる政治っていうのはなんかあまりに離れてるんじゃないかとか、なんか自分たちの決定って思えないんじゃないかっていうことを、なんでこうなってるんだろうっていうのをなんか話していきたいなと思います。国会にいるその政治家たちは一応代表、国民の代表ということでそこにいるんですけど、なんていうかもう少し具体的にというか、そもそも代表するってことってどういうことなんですかっていうことをまずお聞きしたいんですけど。そうですよね。代表制民主主義とか、代議制民主主義って言われ方すると思うんですけど、代議制民主主義の方が多分一般的な言われ方だと思うんですね。そういうこと気になったんですよね。本読んだらよくわかると思うんですけど、普通代議制って結構普通代議制って言いますよね。代表制ってこうあえてこだわった理由っていうか。もともとの英語はリプレゼンテーションというところから来てるんですね。リプレゼンテーションデモクラシーということで、代表することで民主主義を実践していくっていう意味なんですね。直接的に日本語で表すためには、代議制っていうよりも代表という言葉を使った方がよりピンとくるんじゃないかなと思って、代表制という言葉をあえて使ってます。で、国会議員は国民代表だから代表者なんだけれども、代表って言葉も日本語ではあんまりリプレゼンテーションという意味で使われることが少なくて、リーダーという意味で使われること多いと思うんですよね。で、スポーツなんかでもオリンピック選手だから日本代表みたいな形で言われることがあったり、党首を党の代表って呼んだりする政党もあるので、代表というとなんかその組織の中の一番トップの人で責任を持って率先していくような、そういうイメージがあると思うんですね。もともとの代表の意味はそうではなくって、リとプレゼントがくっついてリプレゼントなんですけど、今ここにないものを再現するっていう意味なんですね。だから代弁者でもいいし、再現者でもいいんですね。そういったもともとの代表の意味をちゃんと取り戻していかないと代表制民主主義は回っていかないと思うので、だからあえて代表制という言葉をつけてます。つまり民意が適切に反映するっていうことが実現してないと代表制民主主義とは言えない。そうなんですけど、民意って何だってことも問わないといけなくて、この本の中でもあまり民意って言葉は使わないようにしてるんですね。で、選挙も民意の一つですよね。で、政治家の人たちは自分たちは選挙で選ばれたんだからということで、さもなんか白紙委任されたかのような言い方をすることがあるわけですよね。それはすごくおかしくって、で、憲法上の国民代表の意味は基本的には命令委任ではないという意味で解釈されているんですね。命令委任というのは有権者の方がこれをやってくれと命令すると、で命令したものを受託してやっていくっていうのではなくって、やっぱり自由裁量が代表者にあって構わないんだっていうのがもともとの意味なんです。でもそこは自由裁量があるといっても、じゃあ白紙委任かとそうでもないから、命令委任ではないけど白紙委任でもない、その中間のところをじゃあどこが落としどころなのかってことを探っていかなきゃいけないんですね。そういう緊張関係があるのが代表っていう言葉の意味なんです。自分たちがあれやれって命令するだけでも足りないし、向こうからもう代表になったからお前らこれやれっていう話じゃなくて、その中間では何なのかっていうのが代表で、その俺たちっていうのがね、誰なのっていうのが問題になっていて、民意っていうこともそうなんだけど、民の意思ですよね。で、民の範囲でどこまでっていうのがあって、選挙に行くのは有権者だけだから、今度18歳に下がりますけど、18歳以上の日本国籍持ってる人だけですよね。でも日本の中には外国人もいるし、実は無国籍って形で国籍持ってない人もいるし、外国人もいるし、であとこれから生まれてくる子どもたちのことを考え
えると、私たちが政治で決定しなきゃいけないことの影響を受ける人ってすごく範囲が広いわけですよね。だから狭くその今生きていて投票権のある人たちの民意を代表するだけでは実は不十分だ、でもその広がりどこまでっていうと答えはないんですよ、そこ自体も常に問いながら代表していかなきゃいけない、そういう言葉だと思ってるんです。でここでちょっと選挙制度の中で本当に、どういうふうに民意っていうのが、括弧好き民意っていうのが反映されてるかっていうのをちょっと見ていきたいんですけど、小選挙区制における逆転現象っていうのをちょっと図にしてきました。で、ちょっと1区から5区まであるんですけれど、合計は A 党は20票 B 党は30票だからB 党の方が、これだけ見ると数で言うと多いんですけれど、例えば小選挙区1区で6対4で、A 党が勝ちましたと。で2区でも6対4で A 党が勝ったと。で3区で6対4でまた A が勝つ。でこっちは1対9で B が勝つ。こっちは1対9で B が勝つ。で単純に言ったらB の方が30票、集まってるんですけれど、小選挙区の中では当選したのが、A 党の方が議席としては多い、A 党が3議席で B 党が2議席ということが起こってしまうと。なんで選挙をやってるから確実にその自分たちの民意が反映されてるっていうと、そうとも言い切れないんじゃないかなっていうふうに思います。そうですね、比例代表のはより比例的なんですけれども、小選挙区はある意味わざと乖離させることによって、相対的に第一党が安定的に政権運営をさせるシステムなんですね。そこのところよく有権者も知っておかないと、小選挙区のおかげで大きな議席を得ていても、それは得票数で見たらそれほど大きくないところってありますから、にもかかわらず政党の方はこんだけ議席があるんだからってかなり大きな顔をしていますよね。それはとてもおかしなことなので、この小選挙区制のトリックとまで言わないんですけども、癖みたいなものがありますから、それを知らないといけないし、議席持ってる政党もそのあたりをね、もう少しわきまえる必要がありますね。と同時にやっぱり政党、小選挙はこういうような逆転現象さえ起きてしまうものだから、死に票が多いって言われるだけでなくてね、時にはこんな逆転現象起きてしまうので、それで本当にいいのかってこともやっぱり通っていかないといけないと思いますね。その代表っていう言葉における2つの意味っていうか、そのリーダー的な意味とリプレゼントするっていう意味においては、その国民の中での認識ももちろんそうですけど、政治家も今はどっちかっていうとリーダー、自分たちは国民のリーダーなんだって、それこそ安倍さんが私は最高責任者だって言ってしまうっていうところで、なんていうか、その言葉における本当の意味をちゃんと問い直すっていうところの重要さっていうのはあるなっていうのを思いました。いや本当に私たちの声を議会へじゃないですけど、国会議員の人たちは私たちの声を聞いてそこを代弁する存在ですから、それで今ちょっと逆転しちゃってますよね。自分たちが決めたんだって、それを押し付けられているような状況なので、その政治家代表リーダーの声を私たちが聞けってなっちゃってますから、これじゃ民主主義ではないですね。なるほど。ただでさえ選挙に行った人がそもそも半分いて、さらにこういった逆転現象を持って多数決でどんどん決めていくっていう批判もあるんですけど、一方もう多数ですらないような状況もあって、本当に考えなきゃいけないですよね。何が代表されてるのか。そう多数決は最低限必要なんだけど、小選挙区の場合多数決にさえならなくって実は少数支配を生んでしまうということが最大の問題ですね。入れたい先がない、投票したい先がないっていうことで、最近の投票率を見ても53% とか結構戦後最低のラインをずっと漂っている感じで、なんでこんなに投票行かないんだろうっていうのが、魅力的な政党がないとか、もしくはその対立軸がなかなか見つけづらい、こっちの政党もこっちの政党も同じようなこと言ってるようにも聞こえるっていうのがあると思うんですけど、先生はそういうのをどういうふうに見てますか？本当に対立軸が昔は捕獲対立って形で明瞭だったのが、それが90年代以降消えてしまったので、特に若い人にとっては政党がどういう理念を持っている存在なのかってとても分かりにくいと思うんですね。で右とか左とか保守とか革新とか言葉としてはあっても、それが具体的に政策に落とし込むと何になるかが見えづらい時代になってますよね。でそれは見えづらくしているのが政党なんですよね。ある意味見えづらくすることによってうまく投票に
来てもらおうと戦略を取っていて、カルテル政党って言い方を先生のことをしたりするんですけれども、わざとやってる側面もあるんですね。そのカルテル政党っていうのは、もうちょっとなんか分かりにくい言葉だなと思って、具体的にどういうことをやってるんですか、見えづらくしてる。政策の対立だったらある意味作ることは簡単で、他方、自民党が新自由主義的な政策を打てば、そうじゃない逆を行くのであれば社会民主主義的な政策に行くのが政策対立軸がはっきりしているやり方になりますよね。でも民主党が社会民主主義に行けないとなると、結局保守二大政党の中で対立していかなきゃいけないので、となってくると違いが分からなくなってくるというのがありまして、とりわけ財政の壁ってことが今大きくなっているので、社会民主主義的なより大きな政府を打ち出すためにやっぱり増税しないと無理なんですね。でも増税を打ち出すと有権者はなかなかその政党に投票してくれないと。だって政党は今おびっこしですから、そうするとあんまり大きなことは言えないと。大きな約束するとむしろ有権者の反感を買ってしまうということで、だったらみんなである程度カルテルを組んでいるように、あまり競争はなくって同じような政策を打ち出して、政策の中身で競うんじゃなくって政策の実行力で競っていこうと、でそういうふうに競争がちょっとシフトしてるんですね。なんか毎年出ますよね、選挙近くなると丸×でこの政党が出てるみたいな。でもなんかオマガの結構一緒だったりするっていうか、選挙に近づくとなんか丸×一緒だったりする。そうだから元の理念とかを知ってる人にとっては、これは選挙のリップサービスで今だけやってるんだなって分かるんですけど、それは全然枠組みを知らないで新聞で報じられる今の公約って比べちゃうと何が違うのか分からないし、8つぐらい争点があってそれに丸×票がいっぱいあると本当に混乱しますよね。なんかかつてはもう55年体制と言われた、はっきりした互角の対立の軸があったように見えて、今はもうそういったもう55年体制が終わって、そういうふうな何と何が対立しているのかも見えないと。でもうだから無党派層と言われる人たちが増えていると思うんですけれども、こういった時代にどうやって何が問われているのかを、明瞭化させるような対立軸を作っていくためにはどうしたらいいと三浦先生は考えますか。90年代は自民党がまだ新自由主義化しきってなかったので、自民党対反自民党みたいな対立軸が意味を持ったんですよね。でその時まだすごく力があった社会党とか共産党に政権を渡したくない人たちは、でも政権交代はあった方がいいとなると、互角二大政党だということで選挙制度改革をあえてやって二大政党制を作ろうとしたんですね。このポイントは単なる二大政党制じゃなくて、あくまで保守二大政党制だったんですよ。ここ日本が目指したのは。だけど保守二大政党制はやっぱり成功しないんですね。やっぱり違いが分からないから定着しようがないんですね。でそのうち自民党が新自由主義化を成し遂げちゃったので、となってくると新自由主義化のアンチっていうとやっぱり社会民主主義にしかならないですから、その保守二大政党制プロジェクトも完全に宙に浮いちゃった状態なんですよ。だけどまだそれを引きずっている結構夏メロタイプの人がでこのままいけるんじゃないかって踏ん張っているので、残念ながら新自由主義対社民主義という分かりやすい、もう世界的にも共通のその対立軸が日本ではまだきちんと形成されていないんですね。具体的な政策で言ったらどういうようなその大きな政府というか、政策があり得るのかというか、一つはそうですね、その小さな政府大きな政府と言われるように、どのぐらい富の偏在、富を集中させて格差を広げることがいいと思うのか、それともやっぱり社会保障とか税制を通じて分配再分配をきっちりとしてより平等な方向に行ったらいいと思うのかっていう、一つはそこの軸ですね。どのぐらいの平等を求めるのか。もう一つはどのぐらい権威主義的であったり国家主義的なものを求めるのか、それとか個人の尊厳に基づいた政治がいいのかっていう、その2つの軸だと思うんですけど、ほとんどこれ重なっちゃいます。重なって一つの次元になっちゃって、新自由主義的な人は実は権威主義的なものを求め、他方分配とか平等を望む人は個人の尊厳に根ざした政治がいいと思ってると思うので、二元軸に分かれることはできるけど、結局はやっぱり一元軸に整理できるんだと思います。その本来だった対立軸で、左右なのか方角があるべきなのが、なかなかこっち側が書くのがですかね、その対抗軸側が見えづらいので、なんか今の、自民党の、選挙を近づいてきたリップサービスを見てると、なんか両方取りに行っちゃってる、来てると。でぼやぼやっと対立軸を出さないでいると、本当に、結局、入れるとこないよねっていう状況が続いてしまうなと。
ちゃんとね。そうですね。自民党がそうやって選挙の前になるとリップサービス的に自分の元々のその軸足とは違う政策をやるのは昔からなんですよね。だからこそ長期政権を維持できたので、福祉政策とか環境政策とか選挙の前になったり政権議席が減りそうになったらそういう政策を柔軟に取り込んできたのがある意味自民党のいいところでもあったわけですよね。有権者としてはやっぱりそういう選挙に負けるかもしれないとなると政党も変わったりするわけなので、それを利用することによって自民党も変えていかないといけないし、と同時に自民党の対抗軸がないと自民党はどっか行ってどっか行っちゃうと右の方に飛んでってしまうので、そうならないように、確かな軸足を持った政党を左側に作っておく必要は絶対に必要だと思います。対抗軸を作ることによってむしろ自民党の側を変えるという効果もあるという。ありますね。ありますね。非常に重要な意味があるなと思いますね。政治の世界を見たときにどうしてこんなに女性が少なくて男性、おじさんですよね、日本でこれだけ女性が少ないなぜか一言で言うと政党がおじさんが好きだからです。